こんにちはなのだ。こんにちは。今回もファミコンの構造の続きを説明してくのだ。流れとしてはプログラムロムをバス経由で CPU が読み込む直前までの機能を説明するのだ。ロムイメージ、CPU バスのメモリマップ、TPU バスのメモリマップを説明していくのだ。お願いします。まずはロムイメージの説明から始めるのだ。今回は NES バイナリプログラムの配布における事実上の標準である NES ファイル形式を使用するのだ。聞いたことありますわ。説明するまでもないが、ロムイメージは必ず自分で所有するロムカートリッジから自分の手で吸い出したものを使用してほしい。お願いしますわね。ロムイメージファイルの先頭はロムの基本情報で、その後にプログラムロムとキャラクタロムが並んでいるだけの簡単な構造なのだ。ふむふむ。ロム基本情報の中身はこんな感じで、重要なのはこの値 N、E、S は NES フォーマットであることをチェックするための文字コードなのだ。最初にチェックしておくと安心ですわね。6と7バイト目を組み合わせるとマッパー番号になるのだ。マリオブラザーズのマッパー番号は0番なのでチェックしておきましょう。マッパーの話でプログラムロムとキャラクタロムを切り替えると説明したが、この一つのロムの単位をバンクと呼び、バンクを切り替えることをバンク切り替えと呼ぶのだ。マッパーごとにバンクサイズは異なるが、マッパー0番ではプログラムロムのバンクは 16KB なので、バンク数 ×16384 が容量になるのだ。キャラクタロムのバンクは 8KB なので、バンク数 ×8192 が容量になるのだ。この情報でエミュレーターのメモリを確保するわけですね。次にメモリマップの説明をするのだ。 CPU バスのメモリマップはこうなるのだ。 CPU がアクセスできるメモリの範囲は65536バイトで、16進数では0から FFFF となり、この0から FFFF の各値をアドレスと呼び、メモリの位置を表す。プログラムで書くなら8000アドレスの値はこのように参照する感じなのだ。上から見てラム 2KB は0から 7FF に割り当てられるのだ。 TPU レジスタなどのレジスタは各機能につながり、そのアドレスを読み書きすることで機能に指示を出したり結果を取得できるのだ。プログラムロムは8000から FFFF 計 32KB に配置される。マッパーごとに仕様は異なるが、多くの場合ロムの最初のバンクを FFFF で後ろ詰めで配置するのだ。マリオブラザーズは 16KB しかないので C000 から FFFF 計 16KB に配置されるのだ。マッパーの操作方法についてはいつか説明しようと思う。マッパーごとに操作方法は異なるが、例えばロム8000から FFFF に値を書き込むとマッパーに命令として渡されたりするやつもあるのだ。質問ですが、尾行にある0から 7FF をアクセスとはどういうことですか？未使用のところにアクセスすると、なぜか尾行に書いたアドレスをアクセスするという仕様のことで、これをミラーリングと呼ぶのだ。例えば900に値を書き込むと実際には100に書き込まれるのだ。よくある仕組みでメガドライブやセガサターンにも同じようなミラーリングはある。アドレスデコーダーというバスの通信を管理する機能の作りがちょっと簡単になるのだ。ふむふむ。次に TPU バスのメモリマップの説明なのだ。 TPU がアクセスできるメモリの範囲は16384バイトで、16進数では0から 3FFF になる。上から見るとキャラクタロムは0から 1FFF 計 8KB に配置される。マッパーごとに最初に割り当てられるバンクは異なるが、マリオブラザーズは 8KB しかないのでそのまま配置されるのだ。次に2000から 2FFF 計 4KB は VRAM2KB が配置されるのだ。後で詳しく説明するが、ここも半分はミラーリングしているのだ。とても複雑なことをしているように見えますわね。ここはファミコンの設計の中で最もゾクゾクするようなところで間違っているかもしれないが、僕はこの謎を解き明かした時に感動すら覚えたのだ。少し楽しみですわ。最近の GPU と PPU のような当時のグラフィックチックとの考え方の違いは描画の仕方にあるのだ。と言いますと？テレビの画面を表示する仕組みなのだが、画面の左上の視点から右方向に1ドットごと1ラインの描画を行う。
右隅まで行ったら左に戻って1段階下のラインを同じように描画し、終点まで行ったら1フレームの描画が完了で、左上に戻って次のフレームの描画を開始しているのだ。その上で GPU は VRAM の仮想画面を使い、1フレーム分の画面の描画を完成させ、まとめてテレビに送るのだ。対して PPU は操作線の画面上の暗い桶に従い、1ドットごと描画し、即画面に送るのだ。描画に VRAM を使わないのですね。そうなのだ。またファミコンには1ラインに同時に表示できるスプライトは8枚までという制限があり、それを超える分は描画されないのだが、これは1ドット分を描画する時間があまりに短いため、8枚が処理の限界だったからなのだ。SG 線は最大4枚だったから PPU は高速だったんですわね。正確には次のラインで描画する必要のあるスプライトを判定し、次のラインで描画する2段構成なのだ。余談だが、1ラインにスプライトが9枚以上になるとスプライトがちらついて表示されるゲームを見たことはないだろうか。これはソフトがわざとスプライトの優先順をマイフレーム変え、ランダム、ちらつく見せ方をすることで全く見えなくなることを防いでいるのだ。興奮しすぎて話がそれてしまったのだ。話を戻しましょう。バスについてオープンバスという重要な挙動があるので覚えておいてほしいのだ。 CPU や PPU がちゃんと接続されていないアドレスを読んだ時、そのバスで一つ前に読んだ値を取得してしまう現象があるのだ。なんでこんなことが。ちゃんと接続されていないというのは物理的につながっていないということで、前回読んだ時にバスを流れた電気が残ってしまい、その残った電気を次回読んでしまう現象なのだ。本来は抵抗器をつけて防ぐべきですわね。多分コスト削減のためだと思うのだが、エミュレータはこの挙動も再現する必要がある。例えば I、O を使ってコントローラの状態を取得する場合、ボタンの情報が入ったデータのビットは最新の値だが、それ以外のビットは前回の値が取れる混在になる。それは困りますわね。例えば CPU が PPU のステータスを参照する処理では2回読み込んでいるところがよくあるのだ。この挙動を前提にプログラムをしないといけないのですね。プログラマが意図したかどうかはわからないが、ゲームの中にはこの挙動を利用したゲームもあるのだ。難しそうですわね。話したいことはまだいろいろあるが、今回は少し早いがここまでとするのだ。次回は CPU の説明に入るのだ。了解です。それでは今日はここまで。ではバイバイ。バイバイ。